今すぐにあなたのそばに行くわ。ウテキング様、タコミこんな風にして戦いたくない。美しき乙女の命はベルサイユに散った。ここは日本だわよ。だお疲れ様。ハンドレ、ハンドレ、ちだ。なんでわらわがハンドレ。何よ、いいじゃないの。セリノの美しい姿をたくさん見れるじゃないのよ。リアノスケ様が出演なさるんだって。トント役ね。違うわ、オスカルよ、オスカル。いいえ、アンドレに決まってるわ。お近づきの印に。ブレイナ、仮面を取りなさい。オスカル、フランソワード・ジョルジン。また、また、また。あれ？私は将軍のオスカだ。私は選挙で選ばれ、この都の法律を決める権限を持っている。かっこいいだろう。セクシーじゃないかしら。はい。はあ、はい、はい。俺もだ。オスカル前だ。それにアンドレ・藤原。君たち世界一のタッグコンビのおかげだよ。おやすみなさい、オスカル。かわいい。ネヘレニア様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 。我が美しき女王ネヘレニア様。1年間貯めた金つぎ込んで、夏休みのある期間中ぶっ続けて宝塚見てるらしいんやけど、1日だけせっかく買うたチケットを使われへん日があるんやで。世界を華麗にメイクアップ、世界を豪華にドレスアップ、愛と美貌の花を咲かせる、ラブリーチャーミーなアーティスト、武蔵小次郎、未来予感ラブリーアーボ、咲くのよチャーミードガー、ドガースちゃん、ヘドロでメイクしちゃいなさい。さあ、とどめだ、行け。山崎ジュリアーノ。はじめまして、院長のオスカル月島です。どうしたんだ、助手のアンドレ星垣くん。休館です。すぐに隣の処置室へ来てください。名を名乗れ。身分は、地位は。ラスカル。何、では貴様が噂のフランス。オスカー。アンドリー、私たちの気高い愛の前には。ああ、どんな敵もひれ伏してしまうのだ。それじゃあ、かわいい仲良しさん、さようなら。いけ、我が相棒、オスカル。アンドレ。あなたは。愛、それは強く。ララアイ、それは甘く。昔々、二人の王子様がいましたし、にゃかからにゃんと美しいお姫様が現れたんだし、カニ王子を倒し、お姫様と結婚しましたし、めでたしめでたし。ズネ、これがバグゾンな。フレンチピーター。ねえ、リア君。バラの命は記憶気高く、あなたを選んだから、ラビーローズ、いつからこの花びら散らすでしょう。この服をもう一度着て、のだめと一緒に写真を撮ってください。さあ、アンドレイ。
誰がアンドレだ。オスカル、オスカル、これか。見たい出し物がない。それなら舞台を見ればいいじゃない。カジカならオスカル様をやれてよ。オスカル、じゃああれはビジュアル系レゲサか。あれはただのダンスだ。ああ、昨日一晩資料に目を通したし平気だろう。こんなのもできるぞ。オスカル、首都防衛用巨大人型決戦兵器発進。もちろん受けてた。違います。パンがないというのならケーキを食べればいいじゃない。私の定めパリパリ。これより時かごゆりから大変重要なお知らせがございます。瞬く星の数だけキスを。もう離れない。私は18世紀パリに住むフランス衛兵隊長。フランス、ベルサイユが舞台の悲しい恋物語、ベルラバ。なの？なんで僕だけ？クサニャン、チバニャンまで。ぶっちゃけだれんだけど。バラは美しく散るにゃん。ではなくて妖怪オラスカルーンでもなくて。私が当家の女主、オスカー・フランソワ・トワイライト伯爵だ。叔母のジャンヌといとこのニコラスだ。あいつとは幼馴染でね。だが以前私をかばって事故に遭って、そのせいで。君を僕の妻にする。アンドリュー、オスカー。満員御礼。はあ、バラはバラは美しく散るのね。バラっていうよりいろいろバラバラって感じね。衣装パレードっていうのはみんなで衣装を着て並んでいろいろチェックしたりするものよ。ナイスエアトゥース。幼なじみにアンドレって人はいませんか？いないけど。親友にマリーという王女は、お菓子があれば何でもできるみたいなこと言ったり。アリストテレス、シェイクスピア、クレオパトラ、本日の勝敗、オジャン、千利休、カイザル、マリーアントワネットに、オスカル・フランソワ・ドジャルジェ。十字架、お前も茨の道を歩んでるのか。なんで全部信じちゃうの。飛べない鳥のロマンを教え込んでる。骨の髄も髄も髄も。特に男役はリアルな男性より麗しいと評判を呼び、多くの女性ファンを獲得。その入学難易度は東大に並ぶと言われ、美しく聡明な女子しか入学できない。まるでパリのローズベルタン。気分はロザリーです。初恋はアニメのキャラクター。困った時は颯爽と助けに来てくれる王子様みたいな。いつだって君だけの味方さ。ああ、ミカ、ミカ。いねえよそんなやつ。顔で選ぶより数段厄介だわ。アンドレ様。あ、男装の霊人たる女戦士が凛々しくもけなげに活躍するお話なの。でも女戦士がね、ある時素敵な殿方に恋をして。 It's the story of a beautiful female warrior in male garb who valiantly and admirably plays an active role. But the warrioress falls in love with a man, her faithful companion at one point. あの後オスカルはね、幼馴染の青年とアリをついに結ばれ。After your last volume,
Oscar finally reunites one evening with her childhood friend and...